何よりも自分の幸せは自分の子供たちと自分の妻がいる家が一番幸せです。だからいろいろ謝りますから、物を言えない子供たちの今を、相手方の家族や関係者の今をこれ以上追求しないでください。今回こういうふうに会見を開いていただいてとてもありがたいんですけれども、今回この会見というのは広瀬さん自身もご存知のことですか？伝えていません。いないですか？はい、お話というのは今回こういう騒動があった後というのは広瀬さんとのお話っていうのは、こういったことが発覚するちょっと前に、はい、彼女のお母さんも子どもの面倒を見に来てくれていました。自分がしょっちゅう家を留守にするってよくメディアで書かれますけれども、北海道であろうと沖縄であろうと日帰りができるような仕事であれば極力日帰りをしたり、フェスティバルの現場を作りに行っても遠くても帰るようにしていました。彼女は大変な状況になっていたので、極力夜末娘を一人にできないので末娘と一緒に寝てあげなければと必ず帰って寝ていましたが、自分と彼女の雰囲気が険悪だから何とかしてほしいと彼女のお母さんに言われて、彼女からはその時にも離婚してほしいと言われていましたが、その理由はって言ったら夜中に電話するの怒るからって、普段は彼女は仕事や家事で疲れて子供たちと早く寝てしまい、朝も早くから子供たちの弁当を作る、でもそうではない精神状態に陥ってしまったら、さまざまな人に連絡をしたり寝れなくなってしまう、今回もまたそういうことが起きたから、でも頭ごなしに怒ってしまっては逆上してはいけないと思い、しばし黙りを続けていたら、これはまたそうやって怒るって言われて、それがきっかけで彼女が夜家を出るようになったんですけれども、そこから毎晩自分が末娘と一緒に寝ていましたが、長男も海外から帰ってきて、子供たちがママのことを心配している、何とかしてほしいと母に言われたんですが、せめていつに離婚するかだけでも言ってほしいって言われて、彼女のお母さんも
離婚を食い留めてくれるのかと思っていましたが、そうではなく、いつ離婚をするかだけでも言ってほしいって言われ、それ以上会話することなく仕事に行ったんですけど、その日の夜帰ってきたら彼女が話があると言って、子供たちがママが毎晩大変だから心配していると、あなたが出てってくれれば私が子供たちと一緒に寝れるから、あなたがいるから私が寝れないんだって言うから、でもその時私は、彼女が、あなたが今大変な状況なんだから家にいないで一人になった方がいいんじゃないかって言ったら、子供たちはどうするのって、子供たちに聞いてみるって言って、離婚の話とかまだ何もしていないのに、みんながいるリビングに生きる、パパとママは離婚するけどどっちと暮らしたいって言い始め、長男や次男はママのこと守んなきゃっていうこともあるからママといるよって、末っ子はただ泣くばかりで、その時にどこか自分の心が崩壊してしまい、もう自分が出ていくしかないってなり、荷物をまとめて家を出ました。それはいつぐらいの話ですか？それはメディアが騒ぐちょっと前でした。そこからあっという間にメディアに出て、家にいるかと思っていたら、彼女と子供たちは事務所が安全な場所にということでそこにいたようで、自分はアトリエや事務所で寝泊まりをするっていう日々でした。ですからこの平常ではいられない彼女と普通の話はできない、そう思っていましたけど、彼女と相手方が謝罪文を出した日に、彼女に電話で話をして、泣きながら謝罪の言葉をもらいました。自分の幸せはこの12年、13年近くですけど、2年に1回ぐらい舞台など、さまざまな仕事などどんなことで彼女の心の安定が崩れること以外は最も自慢できる幸せな家族だったってずっと思っていますし、できればその頃に戻りたいなとは思っています。ですが、彼女や相手方や事務所側が一方的に主張したと一緒で、まずは自分なりの謝罪を相手方の奥様のところに訪問したり、会社やスタッフや関係者のみんなとの話をしたり、そして
この会見をした後に明日から弁護士の方にどうするべきかということを相談していきたいなというふうに思っています。この会見が終わってから明日からそういった方に相談をさせてもらって、今日のこの会見を本人や家族が見てるか分かりませんけど、その上でみんながどうしたいかっていうこともちゃんと話し合えたらなっていうふうに思っています。